今回は大人気キャラの出身地を紹介していきますよ。もしかしたら同じ県民かもしれないからめちゃくちゃ気になるよ。それではまずはじめにコウマ館組の出身地を見ていきましょう。コウマ館組は種族やキャラデザインがあまりにもバラバラだから楽しみだよ。ちなみに実際のところコウマ館組は遠い外の世界から来たというのが正しいのですが、彼女たちのモデルから出身地を紹介しますよ。まずはコウマ館の門番である本命林、と言いたいところですが正直よくわかりません。まあ見た目から察して中国なのは確かだけど、おっとりした性格に反して、未だにキャラクターとしては、謎が多すぎるんだよな。そう、前回の授業でも言った通り、東方地霊記伝でフランがやっと正体を現したわね、と言い、公式的にまだ謎を隠したままにしているんですよ。結局その回でも正体はわからずだったんだよな。竜と関係があるようですが、幻想郷において竜は最高神という立ち位置で、幻想郷の賢者よりも偉い存在ですが、何か関係があるのか、話が脱線しそうなので、ここまでにしましょう。次は登場順でいくとパチュリーですが残念ながらパチェも不明です。幸先から渋すぎでしょ。名前から読み取ると、パチュリーはハーブの一種ですね。インドを原産とし、香料として使用されるようですね。まさかこの見た目でインド出身はないよな。マリサとは対となる西洋の魔女なので、ヨーロッパなのではと思われますね。ただ使っている魔法は東洋なんだけどね。そしていざよい昨夜についてなんですが、彼女はわかりますよ。イギリスの首都であるロンドンでしょう。昨夜がロンドンは似合ってるな。ただいざよい昨夜という名前はめちゃくちゃ日本語表記だけど、名付け親も全く日本人じゃないですしね。昨夜の出身がロンドンだったと言える理由は衣装に秘密があります。実は東方海江塚の衣装では、メイド服の前掛けにローマ字数字が書かれていますね。ローマ数字は、時計のデザインで使われる最も古典的な数字の一つなのです。昨夜は時を操るキャラだからそれを暗示しているということだな。またロンドンで有名な時計台のビッグベンはローマ数字を使われていることからも読み取れるんですよ。実はローマ数字を使った時計の文字盤の4時の位置には、4と表示されているケースが多いのですが、ビッグベンの時計はビクトリア朝時代に作られ、簡便式の IV が使われています。そして昨夜の前掛けもよく見ると IV をわざわざ使われていることからもビッグベンを意識した前掛けなのは間違いないでしょう。やだおしゃれすぎる裏設定じゃないのよ。またジャック・ザ・リッパー、通称切り裂きジャックとの関連性もありますね。切り裂きジャックは、1888年にイギリスロンドンのホワイトチャペルとその周辺で犯行を繰り返した正体不明の連続殺人犯だよね。ヨーヨームの優秀な低速攻撃はじめ、スペカショット問わず昨夜の攻撃として何度も登場していることからもロンドンの要素が強い。だから昨夜はイギリス生まれかもしれないということか。昨夜ファンの方は一度ロンドンに行ってビッグベンと海江塚衣装を間近で比較なんてしてみると面白いと思いますよ。さてさて、次は気になるスカーレット姉妹の出身地を考察していきましょう。スカーレット姉妹は一体どこの出身者なのか気になる。この姉妹の出身地は東ヨーロッパ、バルカン半島東部に位置する共和制国家のルーマニアですね。吸血鬼ドラキュラというとハロウィンでも有名なので誰もが一度は聞いたことがある名前と思いますが、このドラキュラのモデルになったブラド・ツェペシュ・ブラド3世は15世紀のルーマニアで実在した人物だったとされていますよ。ドラキュラってモデルの人がいたんだ。ブラド3世は当時、敵だったオスマン帝国の兵士や自国の民や貴族を串刺しにして一列に並べたという逸話があり、ルーマニア語で串刺しを意味するツェペシュというあだ名で呼ばれていました。また、悪魔公と呼ばれた暴君の父親の影響でルーマニア語で悪魔の子供を意味するドラカラというあだ名も持っていて、これがドラキュラのモデルになったという風に言われていますよ。悪魔は吸血鬼とも言われるもんね。ということは、スカーレット姉妹はルーマニアの代表的な主食の一つであるサルマーレとかママリーガとかを食べていたのかもな。またタンポポ料理も食べていたことでしょう。そしてこのブラド・ツェペシュが住んでいたとされる城の名前がブラン城と呼ばれるんですよ。もしかしたらフランの名前はこのお城の名前から取られたものかもしれないな。トランシルバニア地方のコトブラショフ近郊にあるブラン城。白い漆喰壁に黒い木枠が生え、赤茶色の洋館らしい円錐形をした可愛らしい屋根にも目が惹かれますよね。コウマ館が赤いのはブラン城がモデルからかもな。あとめちゃくちゃ面白い情報を手に入れました。実はこのお城は1377年にドイツ商人が、ワラキア平原からブルショフに入ってくるオスマン朝軍を発見するために築いた城として知られてるんですよ。そして14世紀末には、ワラキア公ブラド1世が住居となりました。そしてドイツは魔女裁判、魔女の十字架、バルプルギスの夜など魔女伝説の地と知られているんですよ。待って、ということは西洋の魔法使いで、コウマ館の住人であるパチュリーが思いつくよな。つまりコウマ館はもともとパチュリーのお城だった？その可能性が出てきましたね。おい、まさかの超重要設定を拾ったな。確かにコウマ館自体誰のものかなんて明言されていなく、レミリアとパチュリーどっちが先に住んでいたのかは言われていませんからね。完全にレミリアが主だからレミリアが先に住んでいたと思っていましたが、パチュリーが先に住んでいた可能性もありそうです。確かに、ス
カーレット姉妹は妖怪としては幼いもんな。パチュリーは図書館があれば別に他はいらない感じがあるので、譲った可能性が高そうですね。やばい、これはめちゃくちゃ面白いな。あと本命輪のことも若干これで話が繋がりますよね。パチュリーは東洋の魔術を習得していることから、東洋に旅に出ていた可能性がありそこで本命輪と出会い、ブラン城まで連れてきた可能性もあり得ます。確かにその繋がりが一番しっくりくるな。となると、スカーレット姉妹は住人としては新しい方だった可能性もあるってことか。出身地を知ることで、とんでもなく重要設定が見つかった可能性がありそうだぜ。20年が経ったとはいえ、コウマ間組の関係はまだまだ謎ばかりですが、今回の授業で少しは明らかになったかもしれませんね。さて、やはりコウマ間組というと海外キャラが多いですが、ここからは日本のキャラクターを紹介していきますよ。おお、同じ出身かもしれないから楽しみだな。それではまずはじめに紹介するのは、西洋寺ゆゆ子です。ゆゆ子が日本人なのはよくわかるけど、そういえばどこ出身なんだろう？まずゆゆ子のモデルについて調べていきましょう。彼女は生前はある火星の娘であったとされています。この火星の名は明らかにされていないのですが、療養無の作中に登場する和歌は西洋法師のもの。またゆゆ子の名字は西洋寺なことからも明らかに西洋法師は繋がりがありそうだよね。実は西洋法師の祖先が藤原の鎌足という裕福な武士の家系に生まれ、幼い頃に亡くなった父の後を継ぎ17歳で兵衛の城、皇室の警護兵となったんですよ。ということは西洋法師の娘であるゆゆ子も藤原家の子供ってことじゃないか。藤原も皇とは遠い親戚ということになりますね。そして実際に西洋法師には娘がいたようで、西洋の妻と娘が修行しながら住んだと伝えられる和歌山県糸郡葛城町上山野には、西洋の妻と娘の墓と伝えられている墓があるようです。つまり、ゆゆ子はその西洋の娘と同一人物があるから和歌山県出身ってことになるのか。ただ断片的に触れているだけのものがほとんどであり、名前のことなど不明な点も多いので断言はできませんがね。しかし西洋の妻と娘の住まいとしたとされるいりを再建した西洋堂があるようですよ。確か日本各地に西洋堂西洋慰安が残されているよね。桜が綺麗な吉野山の西洋堂や広川寺の西洋堂などはその中でも特に有名で私も行ってみたよ。しかし山野の西洋堂は、西洋法師本人ではなく西洋の妻娘がこの地で生活したことを伝えるものだそうですよ。このように生前前のゆゆ子も母親と共に和歌山で暮らしていたのかもしれませんね。食べ物大好きゆゆ子のことだから有田みかんを口いっぱいに食べていそうだぜ。あとアドベンチャーワールドで母親とパンダ見に行っていたのかも。その頃にアドベンチャーワールドなんてあるわけないでしょ。続いては永夜将組を見ていきましょう。永夜将は日本人が多いからすごく気になるよ。まずは永遠帝のお姫様である蓬莱山かぐやについて見ていきましょう。蓬莱山かぐやというと私たちが子供の時に習う竹取物語のかぐや姫本人なんだよな。蓬莱山かぐやは昔話の通り月の民であり、永林は教育係の先生だったんですよ。月を捨ててまで、愛弟子についてくるなんて。さらに数百年も屋敷に隠れ住んでいたと。これは禁断の恋ってやつなのでは。いや横から入る変な効果音やめてくれます？蓬莱山かぐやは昔話の通り月の民ではあるんですが、育った場所で言うと、奈良県の広陵町ですね。竹取物語通り、やっぱり鹿で有名な奈良県出身なんだ。まず、竹取物語に書かれたおじいさんの名前ですが、竹取物語の冒頭に今は昔、竹取の翁というものありけり、なおばさぬきの像と名むえひけるとあります。つまり竹取翁の名前さぬきの宮津子と書かれていることから、竹取物語のおじいさんはさぬき村の長であることがわかります。さぬき市に関係のあるさぬき神社のことですが、さぬきと名付けられた神社のあるところは、現在の奈良県に通じる大和国内では奈良県北葛城郡広陵町だけですね。私も実際に行ったことがあるのですが、本当に永遠帝のような神社があるんですよ。本当だ、永遠帝にそっくりじゃないか。中に入ったらかぐやの能力で実は空間が広くなっている可能性がありますね。他にもさぬき神社周辺では建物がかぐや姫になっていたりと、かなり見応えがあるんですよ。かぐやファンの方は必見ですね。周りには迷いの竹林もあり、うさぎたちが遊んでいるのかもしれないしな。それでは次に紹介するのは、かぐやの、みんなの先生である矢心栄林の出身地を調べていきましょう。栄林は月の賢者だけどもともとは地上生まれなんだよな。そう、実は地上出身でありながら月の都の創設者の一人でど偉い人ですよ。しかし地位で言うと中間程度らしいですね。痕跡としては間違いなくトップだけど、元地上の人間だからっていうのが影響が大きそうだよね。元月人で月にいた頃は月の頭脳とまで呼ばれた天才。実は栄林は偽名であり、本名は矢心。だそうです。地上人には発音できないので、表記されているんだよな。霊夢部長的になんだと思う？矢心。栄林ボボボボボボボみたいに言うな。
エイリンは現在から1億年ほど前に、ツクヨミら高貴な神様と共に月に移り住み月の都を作ったのです。その時から計算すると、なんと驚愕の実年齢数億歳らしいですね。ちなみに、今からおよそ1億年前はなんと恐竜の全盛期ですよ。ティラノザウルスにを注射してたのかも。そんな神々しいエイリンは、重い金が元ネタであり、代表的神社が埼玉県秩父市番場町にある秩父神社ですね。関東圏の神社の中でも特に古く、創建は約2100年前。現在の社殿は、1592年に徳川家康公が寄進したものだそうです。江戸時代初期の建築様式で、埼玉県の有形文化財に指定されているようですよ。やはりエイリンの元ネタが祭神なだけあって学問にご神徳が高いようです。天才エイリンの元ネタならば、めちゃくちゃ偉くなれそうだな。重い金様は、天の岩と、国譲り、天孫降臨など、重要なポイントで知恵を出して解決された神様で、知恵の神様と言われている神様ですよ。そんなすごい神様が元ネタなだけあってやはりエイリンは神格の高い人なんだな。なので学生さんは試験前に、社会人さんは資格を取る前なんかに秩父神社に行っておくと、助けてエイリンしてくれそうですよね。それでは次に紹介するのは蓬莱の人の形、藤原の母校です。母校は確か日本の貴族の娘なんだよね。そうなんですよ。かぐやの求婚を申し込んだ藤原の不人の娘なので貴族の子ですね。藤原の不人は、奈良時代から遡る飛鳥時代の658年、父親は大化の改新で大変有名な歴史上の人物である中富の鎌足の次男として生まれました。藤原の不人は、飛鳥藤原京の時代から着実に権威を高めていきましたが、その後現在の奈良市にあたる平城京に遷都する計画を主導した人物であるともされていますよ。また不人は裁判を司る肝心として政界デビューを果たしました。下級役人からのスタートでしたが、ほどなく才覚を表し、持統天皇の下で重用されるようになりました。あっきゅんめちゃくちゃすごいじゃん。彼女が何を言っているのか気になる方は後でこちらを見るといいですよ。そんな偉大な貴族の父から母校は生まれたということですね。今では立派にヤンキーをやってます。そして不人の娘は2人いるのですが、母校の元ネタは飛鳥部姫と考えられますね。飛鳥部姫は光明子とも呼ばれ、やがて聖武天皇の日となりました。なんで母校がその光明子だとわかるの？母校の父親は藤原の不人であると目されているのですが、一方で母親は妾であったのではないかと言われているのですよ。そして、不人の委任の娘のうち、四女と五女は、母親の名が伝えられていない、そのどちらかこそが、母校ではないかと推測することができるんですよ。母校は望まれない子として生まれてきたとされているのですが、自分の父親に恥をかかせたかぐやを憎悪していたということを考慮すれば、父親のこともよく愛していたのではないかと考えられますよね。結果的に父の仇として蓬莱の薬を飲んだんだもんな。そして、前回の意味が激ムズスペカでも紹介した母校のスペルカードの一つである藤原滅罪寺院に答えがあるんですよ。滅罪寺とは、この法華寺のことでしょう。もともと法華寺の地には元藤原の不人の邸宅があり、不人の没後、娘の光明子、すなわち三明皇后がこれを相続して皇后宮としたようです。なるほど、母校は不人に邸宅を譲られた恩があったのか。だから、望まれない子と言っても愛してくれた恩義のある父の仇を取ろうとしたのね。実際に法華寺の創始者となった三明皇后は藤原の不人の三女であり、母親違いの異母前にあたる人物。この法華寺の境内で幼い母校が、父親や姉、兄たちと遊んでいた光景を思い浮かべると、なんだか胸が熱くなってきますね。実際に母校が数千年前に遊んでいた場所に足を運んでみたいものだな。あと、もし不人とかぐやが結婚したら、母校の母親はかぐやだったことを考えると面白いですよね。その世界線も見てみたい。ちなみにこの法華寺は奈良県奈良市にあるので、かぐやとはやはり同じ県出身ですよ。この頃からどっちが鹿せんべい食べるのが早いか競争をしていたようです。まず鹿せんべい人間用じゃないから。それではラストに紹介するのは小明寺姉妹の出身地です。小明寺姉妹というと、妖怪の性質からサードアイで相手の心を読める能力があるんだよな。そのせいで付き合うとなるとなかなか絶望することになっちゃうんだよね。そのため、欲深い人間はもちろん、精神攻撃に弱い妖怪からも嫌われていて、もともと妖怪の山に住んでいたようですが、綺麗殿に場所を移したようです。へえ、もともとはカッパや天狗のいる妖怪の山に住んでいたんだ。なかなか辛い能力のために小石はサードアイを閉じて無意識に行動するようになったんだよな。そんな小明寺姉妹の元ネタはそのまま悟りという妖怪です。彼女たちのモデルなだけあって、相手の心を読む能力を持っているんだよな。山小屋にいる人の心を読み、隙あれば襲うようです。しかし、気まぐれや偶然無意識などの思いがけないことには弱いようです。小石がお姉ちゃんは私には勝てないと言っていたのはこのことが理由か。あと科学的にも意識は無意識に勝てないとされているんですよ。また一方で、人の役に立つという悟りもいたようですね。小明寺姉妹はこっち側だったようだな。悟りはもちろん日本の妖怪の一つ、鳥山石燕による江戸時代の妖怪画集今昔画と続百鬼に記述があるほか、日本全国で人の心を読む妖怪として民話が伝えられています。山深くに住み、黒くて長い毛をした猿の
ような、日本に広く伝わる妖怪。妖怪悟りはケムクジャラで表現されることが多いから小明治姉妹も巻き毛だったんだ。それは面白い考察だ。両話の悟の目を一つ目にしたのも山の神は一つ目一本足の姿が多いのと、何らかのものが目に当たるという演出上の描写があるためらしいですね。それをサードアイで表しているのか。獣は山の神の使い、もしくは化身なので山に対する畏怖、または夜の山で遭遇する道の獣に対する畏怖心がこの伝説を生んだのではないかと思われていますよ。妖怪の絵なんかがそうだよね。和歌山県では火のようだとも言われていたようです。結構日本各地でいたんだな。悟りには人の心を読み取る能力があるので、悟りを捉えてやろうと考えると、それを察して逃げ出してしまうようですね。熊野では山で亡くなった死者の霊魂がさまよえば、大人であればダルになり、子供であれば小玉になると言われ、小玉が少年少女の姿で現れたものを悟りと呼ぶようです。やはりこちらの悟りも人の心を読み、心の中で思っていることを言ったり、人が言おうとしていることを先に言ったりして惑わすらしい。そんな悟りは岐阜県に伝えられている妖怪。岐阜というと、郡上八幡やスキーで人気の鉱山など、伝統的な集落が山あいに残っているところだよな。また悟り伝承がある岐阜県には日本最大のバラ園があり、2003年には世界バラ会議の優秀庭園賞を日本で初めて受賞しているんですよ。小石は東方人陽明館にて制作者曰くバラを意識したようだからぴったりだな。そういう出身地の文化を取り入れられているのか。あと日本式総称とも関係がありますね。双子水晶は2つの水晶が約85度で接合したものです。その形状からハート型水晶とも言われています。日本式総称と名付けられたのは、幕末から明治にかけて欧州へ乙女鉱山産の標本が多く輸出され研究に供されたため、乙女鉱山は古明治製の多い山梨県山梨市牧岡町及びそれに隣接する甲府市黒部良町にまたがっているんですよ。だから悟りの衣装はハートが散りばめられているんだ。制作者のこだわりがすごすぎるぜ。あと山梨県は妖怪の山のモデルである八ヶ岳があるので、元々は妖怪の山に住まわせた可能性がありますね。古明治姉妹ファンは岐阜または山梨に足を運んでみてみると良さそうです。さて、以上が人気東宝キャラの出身地まとめでした。自分の都道府県と近いキャラがいたりでめちゃくちゃ面白かったよ。マリサさんその見た目で日本人なんだ。視聴者さんは誰と出身地が近かったか良ければコメントで教えてくださいね。また小明治姉妹のように付き合うと危険なキャラなんかも解説しているから見ていってくれよな。それではここまでご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。